ちょっと資金繰りがうまくいってないんで、朝雑談してちょっとアイテムもらおうかなっていう淡い心で配信を開いてます。どうもおはよう、みんな。寝れてないわ、結局。一睡もできなかった。一睡もできなかったんだよ。いや、声ガラガラなの、一睡もしてないからっすね。睡眠障害出ちゃって。カニバンおはよう。声ちょっと枯れてるかもね。音量問題ない？マイクの音量は。上げた方がいいとか、音小さいとかあったら言ってね。おはようございます。今、水戸の朝です。これからね、昼間に、なんだっけ？華厳の滝じゃなくて何の滝だっけ？何の滝だっけな？桜さんおはよう。何の滝だっけ？滝を見に行こうかっていうことで、茨城の方に、茨城のね、上の方に移動するんですよ。なんて言ったっけな、尾張の滝じゃなくて、なんだっけ、華厳の滝じゃなくて、なんだっけ、誰かわかる人いる？茨城の滝？なんとか、なんだっけ、おい、バタフライテールおはよう。そうそうそう。で、そこ満喫とかないから、旅館代がね、5000円ぐらいかかっちゃうんだよ。いや、修行していいじゃなくて、そこが、ルート的になんだよね。で、俺、ちょっとね、今ね、苦しくて、雑談やりたいんだよ、本当に。雑談やりたいのに雑談が全くできてなくて、思った。やっぱね、早く大手にならないと、旅館とか泊まったらさ、ぶっちゃけ自分の部屋で喋ってる分には文句全然出ないじゃん。ホテルとか旅館とかだったら。満喫とかだと、雑談できねえから、そう。ちょっと自分のスタイルできてないなと思って反省してるんだよね。まあ俺の実力不足だからそこは受け入れていかないといけない部分なんだけど、やっぱどうしてもね、ダメな部分出てるから、寝れなかった。そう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 、まだね、そこまでの実力になってないから、もっと多くのリスナーさんに出会って、もっと稼げるようになってやっていかないとなと思って。俺睡眠障害持ってんだよ。ゆうさん、おはよう。残金いくら？残金は別に、大丈夫なんだけど、いや、月末とかに一気に、家賃の支払いであったりとか、光熱費の支払いとかで一気に10万ぐらい飛ぶから、そう。今持ってる金額が全てじゃないんだよね。なんか、カッツカツはカッツカツだよ。もう本当に。使えるお金で言ったら。使えるお金で言ったらカッツカツだよ。本当に。はい、ワンツー、キムコさん、バカありがとう。助かります。そう。で、特にさ、仕事辞めてから配信頻度上がってるから、延長のチケットとかも1万円とか2万円とかじゃ効かなくなってきてるからね。もう本当に、まあ、ペース的にはいいペースで本当にリスナーさん増えてるから、一歩一歩確実にさ、目的は達成できてるんだよね。あ、ムーちゃん、初見さんいらっしゃい。日本中旅してる和道というものです。もし面白かったらフォローしてください。初見さんのようにバーガー10個ありがとね。嬉しいです。ありがとう。そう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 。だからね、まだ安定感とかないから、頑張らないといけない、踏ん張らないといけない、難しい時期なんだよね。でももう、それはいい経験だなと思って。やっぱりヒカルくんとかさ、みんな大手、今の大手配信者も旅館とか泊まれる、ホテルとか泊まれる配信者も、やっぱり若い頃はさ、満喫とかさ、で配信してたわけじゃん。そうだね。ペース感で、うまくやっていかないとね。雑談やりたくて。それでもうドルさんの放送ずーっと聞いてたの。面白くて雑談俺もやりてえと思って。で、もうたまらず満喫から出てきたわ。満喫の外で話してるんだけど。風船ありがとう。いやいや、謝らないで。アイテム超貴重だから俺にとって。塵も積もれば山となるんだよ。ありがとう。助かります。そう。やっぱり配信者はさ、体張って雑談してって稼がないと、やっぱり新しいリスナーさんに出会って、どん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 行かないとね。一人二人の囲いさんに負担をかけるやり方は俺嫌いだからさ。バカプレゼントありがとう。本来だったら、一日、まあ、和道の放送で時間潰したから100円払おうとか200円払おうっていうのが、
バンとチリに、チリツモ理論でさ、稼げるのが普通なんだから。バカたくさんありがとう。ありがとう。フォローありがとうね。むーちゃん、ハートプレゼントありがとう。ありがとう。助かります。ありがとう。だから、電車代とかをさ、稼ぐために配信の時間をもっと増やさないとと思って。それで、まあ今だったら2時間雑談やっても2時間戻って充電ができるから、ちょっとでもチャンスを広げようと思ってさ、配信の枠開いたんだ。何十名さんいらっしゃい、おはようございます。和道です。超いい天気だよ、今日。超いい天気。ありがとう。ね、いろんな人と出会ってさ、いろんな配信やりたいからさ、よろしく。いや、お金めちゃめちゃかかるよ。なんていうのかな。例えばなんだけど、あんまり金金したくないんだけど、例えばだよ。例えばなんだけど、なんて言えばいいかな。例えばさ、じゃあ昨日バンジージャンプの放送見たいって言ってたけど、俺もやりたいんだよ。でも、まあ、バンジージャンプが仮に1万5千円だとするじゃん。で、じゃあ1万5千円を払ったから、バンジーしましたってなるじゃん。体張りましたって。でも、1万5千円稼いだのは、それは、なんつうの、プラマイゼロであってさ、そっからプラスアルファ俺がいくら稼ぐかの話じゃん。プロ配信者としては。それは経費であってさ、お金が生まれる話じゃないんだよね。マネージャーさん、朝食ありがとう。おにぎりありがとう。うさぎさん、バーガープレゼントありがとう。だから俺はさ、やっぱりコンスタンスに、なんつうの、毎日1万5千円ぐらい稼がないといけないペースなんだよ、本来は。1万5千円は言い過ぎか。1万2千円ぐらい稼がないときついのよ、毎日。で、それプラスアルファ、なんつうの、なんだろう、企画代が別にかかるんだよ。そう。普通に生活していくってことを考えたら、宿代とか飯代とか、そう、新宿に置いてある家賃を払うって考えたら、やっぱ1日1万2千円ペースで稼がないといけないんだよね、本来は。そう。それプラス、バンジーのお金であったりとか、いろいろ稼がないといけないわけだから、面白い配信やりたいんだけど、なんつうんだろうね、食って食っていうことと、すごい難しいよ、やっぱり。そう、絶妙なバランス。だからって言ってさ、雑談だけでも面白くないじゃん。だからそう、この前の心霊配信なんか良かったよね。お金かからないで。いや、バンジーやれやれって言われたんだけど、いや、嫌だし、怖いし嫌だし、で、1万5千円が料金だから、その分花火すればいいんだろうっていうふうに言われたけど、そうじゃないんだよっていうことよ。うん。1万5千円かけて、じゃあ今俺が、移動費、交通費に一日何千円もかかるし、宿代に何千円もかかるじゃん。そうすると5千円ぐらい飛ぶわけじゃん。牛丼食っても。そう。だったら、難しいよっていう。神奈川行くよ、行くよ。リア突してね。うん。ふわちの初見、ふわたんさんいらっしゃい。フォローしてください。よろしくお願いします。今、水戸の駅前ですね。駅前の満喫に泊まってて、満喫の前でちょっと雑談しながら、ちょっと旅の費用稼がないとなと思って、少しでもチャンス広げるために枠開いたんだよね。みとみと。そんなことしないで街ブラの方がいい。そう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 、そういうことよ。要はお金かけなくて面白いことをやれる配信者にならないと。で、余分に稼げるようになったら、リスナーさんに還元っていう意味で企画をやるっていう風にやっていかないと。ダメなんだよね。お金がかからない中で面白いことをやるっていう。金沢ってどこだっけ？金沢が何県かわかんないな。すごい難しいよね、やっぱ。面白い企画はバンバン打っていきたいんだけど。俺だってね、答えたいけどね。昨日なら見たいた、マジか。残念っすね。残念っすね。残念だな。ニアミスだったんですね。石川県だ。石川県はもうちょっと後ですね。金沢行きますけど、まだ先になりますね。今、
千葉、茨城行ってきて、多分あさってに福島入るんで、あさってに福島に入ります、僕は。よろしくお願いします。鹿島神宮行かないっすね。今、水戸にいるんで、このまま、なんつったっけな、滝の方に行こうと思ってるんですよ。福島寄りの方、なんつったっけな。誰かわかる人いる？滝の名前。きついよ、本当に。鹿島神宮通り過ぎちゃったんですよね。銚子から水戸に来ちゃったんで。福島のね、震災の現状は実はね、俺、いわきには行きます。いわきには行くけど、配信はしないです。デリケートなんで、やっぱり震災の話とか、見て不快に思ったり、ネタだって思われたら嫌なんで、僕の経験として、原発とかは見に行きますけど、配信は載せるつもりないです、僕は。あ、そう、袋田の滝だ、ありがとう。そうだ、おちんこさんありがとう。袋田の滝。鹿島神宮のあるやつ、マジか。そう、デリケートは問題だから。で、ほら、俺は真面目にその取材とかもしたかったりとか、映したいんだけど、でもね、やっぱりね、敏感な人っているんだよ、被災してたりとか。だから、ネタだと思われるのも尺だから、そこは自分の体験としていこうかなと思って。袋田寒いっすか？ T シャツしか持ってないっすね。まあでも、水戸にいるのも多分1時ぐらいまでなんで、多分リアトツもないんで、水戸では。次行きます。次って待ってるリスナーさんを追っかけていかないと、チャンスを逃すことになるんで、ガンガン攻めでいこうと思いますね。まあ水戸にはもう2日いるんで、大洗にヤンキーピラフっていうのがある。大洗ね。水戸で黄門ちゃま？いや、だからスロット配信もしたいよ。やりたいよ。スワンご利用しちゃってごめんなさい。そうだよ。だから1500円って相当シビアなんだよ、マジで。今だって本当に、ねえ、本当に結構大変なのよ。お金かかるのよ。大洗いい感じなんですね。捨て垢さんいらっしゃい。まあでもね、スワンはみんな受けてくれたからよかったなと思ってたけど。やってね。やってよかったなと思ったよ。最終的に判断するのは俺だからね。面白くできるかどうかっていうのあるじゃん。自分の中で。この放送スタイルは面白くできるな、できないなっていうのあるから。そこは自分のスタイルと相談だよ、常に。あんこう鍋食べたいんですけどね。食べたいんですけどね。お笑い夜行かない方がいい。いや、でもまあ、移動しようかなと思ってますね。山津魂さんはどつ、おはよう。いや、難しいよ、やっぱり。そう。難しい。あ、ほんとギリギリだったなって。ちょっとね、だからね、旅配信始めるにはちょっとまだ早かったんだよ。だってそうじゃん、月収15万超え始めたあたりだから、ようやくプロ配信者で家雑がずっとできるような環境だったわけだから、免許持ってないですよ。体調はね、別にぶっ壊してもいいんだよ。俺配信で死んでもいいと思ってるから。これはそれは本気で思ってるから。まあ、体調管理も大事なんだけど、体をね、駆使するのは別に苦じゃないの。歩くとか、距離を稼ぐとか。普通に旅行も金かかる。かかる、全然。あれば移動範囲広がるよね。いや、免許は取るつもりないですね、僕は。免許は取るつもりないですね。昨日、外国人に英語ダメだった？ダメですよ、僕。英語ダメですよ、全然。英語は喋れないです。こっから勝負だね。
都内で免許いらない。うん、もう歩いて5分でどっかしらの駅にぶつかるぐらいだから、いらないですね、新宿に住んでたら。震災復興の時、大洗の近くにある民宿に泊まったね。明太パークとかアウトレットパーク。へえ。だから今日どうしようかなと思って、滝に移動したらいいのか、おはよう、たくみさん。あ、しのさん、風船ありがとう。助かります。滝に行くと満喫がないから、どうしようかなとか思ったり。それとも満喫がある方に移動した方がいいのかとか、いろいろ考えてる今。どうすんのがいいんだろうな。迷ってるね、正直。袋田付近何もない。そうっすね。だから旅館を取って、袋田で一泊して、5000円か6000円ぐらい多分泊まれるんだよ、旅館。ハートプレゼントありがとう。そしたら、なんつうの。そこに泊まって、で、ほら、滝見に行こうぜっていう配信もできて、バッテリーも十分で、そのまま次の日、郡山、要は福島に入るっていう段階踏めるんだけどね。あ、マジっすか。マジっすか。タイミング合わなかったっすね。ふわちゃんさん、ありがとうございます。そう言っていただけるだけで嬉しいです、僕は。ありがとうございます。お気持ちが嬉しいっすね。ああ、日陰に入ります。暑い、今日。暑いっすね。どうしようか。どこ行こうかね。そうさ、茨城の水戸から、福島に渡る正規のルートってどういうルートなんだろう。今から袋田の滝行って夕方群馬向かえば大丈夫ない？今から行って、それも考えたんですよ。でも、そうすると配信時間がないんですよ。要はバッテリーの問題があって、だからそこなんですよ。バッテリーが多分、トータル6時間しか放送できないんですよ、僕の場合。で、移動時間が多くなっちゃう、雑談ができないから稼げなくなる。っていう、最近放送頻度減ってるでしょ。それ移動時間とかなんだよ。だからね、もうね、どれがベストなのかっていうのね、まだ完成してないんだよね、今、自分の旅配信のスタイルが。だからもう、どっか投資して、今回旅館行って、雑談を10時間ぐらいやって、資金を貯めて、次のところ行くっていう。そう、兼ね合いが難しいんですよ。そう。ただ距離を進めればいいっていう問題じゃなくて、稼ぎながら進まないといけないっていう 問題があるんですよ。だからステッカー販売をするのか、大都市でリア突でステッカー販売するのか、雑談でアイテムを稼ぐのかっていう。で、正直言うと、いい放送はできてると思うんですけど、放送時間が短いから売り上げ下がってるんですよ、実際。心霊配信の時も良かったと思うし、一泊して、沼で一泊したのも良かったし、昨日のね、配信もすげえ良かったと思うんだけど、いい配信イコール、アイテムとか売り上げに比例するかっていう問題だと比例しないんですよ。だからぶっちゃけ、どっかに泊まってダラダラ雑談してた方が稼げるっていうのが、もう数字に出ちゃってるんですね。だからね、ちょっと困ってますね。あ、風船ショックありがとう。あ、ふわたんありがとうね。フォローよろしく。ハートココありがとう。そうそうそう。ここはね、正念場だね。何時までいますか？今のところ、1時ぐらいまでは水戸にいますね、僕。LINE 変わってます。ふわたん、もしよかったら新しい URL、自分のプロフィールページに、ふわっちのプロフィールページに新しい LINE 書いてあるんで、URL。それ踏んでください。編集長、おはよう。勝負どころだな、本当に。配信者として。LINE いっぱい申請が来てるから、リスナーさんの場合、ふわたんだよとか、ふわっちのふわたんだよとか、送ってください。
それ以外申請許可出してないんで、僕コテハン必ず書いてください。まあ勝負だよ本当に、今勝負っていうのも、ぶっちゃけた話言うわ、ぶっちゃけた話、正直そんなに資金的には、今現在手持ちのお金で困ってるかっつったら困ってないの。ただ1ヶ月後絶対このまま企画が継続できるっていう状態じゃない。 今現時点の持ち金を困ってるわけじゃなくて、1ヶ月後2ヶ月後に確実に行き詰まるっていうのが分かってるんだよ今。それが怖い俺としては。それが今の現状。あ、本来はもう焦らないといけない時なんだよね。シーさんはどつ、おはよう。だ、自分の積み重ねてきたものの未熟さがわかるよね、こういう時ね。力不足だよね。おはよう。まあまあ、雑談しましょう。2時間ぐらい外で。まだ時間あるんで。ここで2時間雑談やって、で、あれだよ、満喫戻って3時間充電して移動しよう。攻めだよ。攻撃しかないでしょ。攻撃は最大の防御だから。だいたい防御なんか知らないもんね。前に進むことしかできねえんだから。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。本当にありがとう。ありがとうございます。助かります。ありがとう。花火してくれた人、本当、匿名さん、ありがとうございます。頑張ります。ありがとう。バカ、ありがとう。森下ちゃん、おはよう。もうドルさんの放送見てたら、いても立ってもいられなくなってさ、雑談したくてしょうがなくて、外出て、満喫だと迷惑かかるんで、外出て今、雑談してます、僕は。いろいろ聞くと、いろいろ気づくための旅。そうだね。やっぱ配信者として、いや、みんなバカじゃないから、そう、旅配信、そう、経験だよね。経験。本当に。経験。だからバッテリーとかの必要な機材とかもよく分かったし、今回。何を買う、何を揃えるべきか。で、何を捨てるべきかも分かった。いや、何でもかんでも持ってきゃいいっていうわけじゃないんだよね。何が今必要なのか、自分にとって。後千葉になってる。すいません。ありがとうございます。教えてくれてありがとう。水戸だね。水戸と。なんかね、面白い配信やりたいね。どこ行くかな。なんだっけ、なんだっけ、滝の名前がすぐ忘れちゃうんだよ。袋田か。袋田行こう。袋田。とりあえず前進はしましょう。昨日面白かった。ああ、ありがとう。それが一番嬉しいよ。面白かったって言ってもらえるのが俺は一番幸せ。マピさん、おはよう。おはようございます。もうすぐ、もう今日の1時で水戸は立ちます。袋田の方に向かいます。今日は初見やけど、そこから駅と反対方面にある近くに川があって桜に綺麗。え、昨日行ったよ。え、反対じゃない、そこでしょ。そこに桜見える、なんだっけ、川の泉のところでしょ。俺今あれだよ、駅南だよ。みんなね、駅南口のことは駅南っていうの。今日こそ大工橋の品そばチャーシュー麺を召し上がってください。ああ、ごめんなさい、時間ないっす。申し訳ないっす。申し訳ないっす。ありがとうね、教えてくれて。行った行った、昨日の配信でスワン乗って行きましたよ。もし近くに住んでる方がいれば、水戸の近くに住んでる方がいれば、ぜひリアドしてください。
お願いします。あと、ステッカー、もし、支援していただいた方で、1000円以上支援していただいた方は、ステッカーの方、こちらですね、お配りしてますので、ぜひご支援もよろしくお願いします。資格の方は。今日天気いいな。めちゃめちゃ晴天だよ。東京では考えられないぐらい空が広いんだよ。いいよね。宇都宮に来たら水餃子の隠れ名店。ああ、ありがとう。そうだよね。地元の人しか知らない人の、地元民がうまいっていう店は絶対うまいから。そこなんだよ。だからネットであんま検索して調べたくないんだよね。ネットの情報ってさ、にわかとか、なんつうの、数字を取れるブロガーとかがうまいと思ってる店だから、そうじゃないんだよね、やっぱ。地元の人が、ここおいしいっていうのが一番うまいよ。一番うまい。そういうのをね、やっぱ聞いたりとかしていきたいんだよね。ネットが全部嘘だとは思わないけど、俺はネットに書いてあることが全部本当だとは思ってないから。新しいフォロワーさん、ふわさん、ジョイさん、おちんこさん、りゅうさん、フォローありがとう。でもね、本当に旅に出てよかったよ。要はね、考えることと経験ってまるで違うから。考えることを否定してるんじゃないんだよ、俺は。俺はどちらかというと徹底的に悩んだり考えたりする方なんだけど、悩んでもね、結局ね、リスクが見えてくるだけで勇気が出ないし、行動の何がいいかっていうと、要はね、リスクだと思ってることってリスクでも何でもないのよ。パピさん、フォローありがとう。要はね、不安になってるだけなの、リスクだと思ってること。でも、実際旅に出てみると、全然そんなことなかったりするのよ。リスクだと思ってたこと。なんだって、俺が怯えてただけじゃんっていう。じゃなくて、本当にやばいことってあるのよ。そう。化粧してるからコメント。ありがとう、リーさん。朝だからね。体験して、これやばいっていうことあるんだよ。やっぱね、行動しないとダメよ。ね、日本で死ぬことなんてまあないから。一番のリスクって死なのね。全て死につながってんの、リスクっていうのは。死ぬことってないから。仏さん、どうもどうも、若津です。死ぬことはありえないから。まあ、あるよ、交通事故とか。ね、何でも。でもね、俺は思う。やっぱり行動しないことが一番のリスク。何もやらないことが何よりのリスクだよ、俺にとっては。だから行動、行動、行動だよね。常に。とにかく行動。動いたこととか、経験した痛みとか、経験した喜びとかって、一生体に残るんだよ、経験って。だから何をやったらいいかっていう成功体験が、俺は積み重ねていきたいんだよね。誰よりも失敗してるし、誰よりも失敗したってことは成功の確率が上がるわけじゃん。誰よりも行動した証明だからさ。そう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 、死ぬこと以外はかすり傷って、本当にいいこと言いますね、ハチさんの言う通り。だから何も言わないね、何か言い続けて行動しないやつより、何も言わないで行動するやつの方がよっぽどすごいよ。動かないと、とにかく。
青森とか行ったら、もっとやばい状況になるからね。リア突なんか絶対ないもんね、青森で。だから仙台とかで相当人に会わないと厳しいよ。おはよう、ネクさん。おはよう。おはよう、ジェルズさん。おはようございます。おはよう。もう雑談やりたくてやりたくて寝れなくて、一睡もできなかったっす。満喫で体は休めたけど、シャワーも入ったけど。もう脳が冴えて雑談やりたいって。おはよう、ちびさん。たまらずもう店出て、外で雑談やって、2時間ぐらいやったら戻って充電します。1時までいられるんで。そうだね、シャワー入った。さっき入ったよ。もう寝れない。天気いいよ。暑いね、今日は。もう日焼けするなっていう感覚。暑い。おはよう、初見さん。ありがとうございます、レイコさん。楽しんでってください。和道です。日本全国旅してます。リスナーさんと1万人会うっていう企画の旅をやってます。1万人会うまで帰れません。 もし近くに住んでいたら、リアとぜひしてください。仕事で例えても失敗した方が成功した時のコツを確実に覚えたりもしますからね。確かに行動あるのみ。でも、どの職業でもそうだと思いますよ。なんかマイケル・ジョーダンが言ったんだけど、なんかみんなテレビとか雑誌とかインタビューで成功体験ばっかり聞くと。要はシュートの、ね、本数がどれくらいの確率で入る、マイケル・ジョーダンすごいって書くけど、俺が評価してもらいたいのはそこじゃないって言った。マイケル・ジョーダンは、俺は誰よりもシュートを入れた選手じゃないんだって。俺は誰よりもシュートを外した選手なんだって言ったの。要は誰よりも練習したんだよ俺っていうことを言ったのよ、マイケル・ジョーダンが。そういうことじゃん。生まれた時からシュートがバンバン入る選手じゃないんだよ。そんな人間いないんだよ。みんな歩くことさえ失敗じゃん。よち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 歩いて転んでって。自転車もそうだったじゃん。転んでっていう行動で失敗して覚えたわけじゃん。だから失敗の数はね、実は成功に最も近いんだよ。日本もある順番、今が水戸にいます。で、もともと新宿から出たんですけど、新宿、千葉、水戸って言って、そこから福島に行く予定です。素晴らしいよね。もうだから、ジョーダンが俺はこれは本当だなと思って。だから失敗した数を語りたいっていう。成功したシュートの数なんか当たり前じゃんって。誰よりもシュート打って、誰よりも外してきたんだから、誰よりも入るんだよって。超かっこいいよね。そう。だから、俺は成功体験よりも失敗体験を積み重ねたい。まさに今失敗の真っただ中なんだけど。ああ、どうもどうも。山田魂さん頑張ってください、リハビリ。ありがとうございます。朝お忙しいのに。フグちゃんと会いたいなと思ってるんだけど、まだアポ取ってないですね。リンゴさんいらっしゃい。それは冗談。違うわ。マイケル・ジョーダンの話を。いや、冗談いいこと言うじゃないんだよ、レクシー。冗談が正解を言ってるんだよ。俺はそう思う。冗談はいいこと言おうと思ってるんじゃなくて、本気でそう思ってるんだよ。本気で。いや、来月もかかんないと思うよ。わかんない、たーくん。でも岩手は確実に行くよ。冗談は本音を言ったんだよ。だから成功してる本音なんだよ。はい、岩田2にはおはよう。要はね、そういうことなんだよ。凡人じゃないんだよ。で、行動してる人の言葉を俺は信じるから。そう、行動してない人の言葉は信じない。意味がない。行動しない人は失敗してる人だから、俺にとっては。要は失敗、俺にとっての失敗っていうのは何もやらないやつのことね。家に引きこもってたら命守れるじゃん。安全じゃん。それを俺は成功だとは思わない。何もしなければいい、そういうやつは。素質以上に努力がないとやる意味ないよ、わら。素質、俺素質の話なんかしてないよ、全然。努力が大事っていうか、努力なんて当たり前だって思ってるから。時間帯によってはいいかも、わかんないけどね。ああ、マジだ。ぜひぜひ。ありがとう。おい、ラクダさん、おはよう。ワード2。
営業の先輩の言葉が人生の教訓になってる。契約が3ヶ月取れず3ヶ月の時失敗ばかりで成長できないので辞めますと相談したら、ほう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 、ノリさん終わったんだ。じゃあ人流れてくるね、これから。これからがっつり人流れてくると思うよ。こう言ったら失敗するんだなって気づいたことを毎日成功してるだろう。おお。いや、噛み合うかどうかなんだよね。俺はその今、要は今俺ね、失敗の真っ只中にいると思うの。今超苦しいところにいるんだよ、今俺は。だけど実はこれは未来の1万人達成する時の布石だと思ってる。そう、だって5日目なんだけど、今日で旅配信が5日間で13人しかリアとつないわけよ。1万人がどんどん遠くなってるわけだ。でもね、俺は見えてるから、1万人達成のゴールが見えてる。やり方は見えてない、ゴールは見えてる。なんでかって諦めない。おい、たくん、いってらっしゃい。中田さん、風船食ありがとう。配信者ってまだまだ世間で知られた職業じゃないから、現時点では大変なことたくさんあるかもしれないけど、和道くんは失敗し失敗し成功にたどり着いてください。何年かかっても俺はやり遂げようと思ってますね。そう。これは、仕事じゃなくて、使命だと思ってます。ミッション。ミッションですよ、僕の。使命。命を使うことって書いて使命。これ仕事じゃないです。僕の使命なんです。ミッションです。ミッションで動きたい。命使ってるでしょ。命使ってますよ、僕は今。皆さんどうですか。命使ってますか。うん、そうだね。何年かかってもいいよ、別に。その途中で死ぬまでかかってもいいと思ってる、目標に向かってれば。朝ごはん食べてないよ、うん、朝ごはん食べてない、まだ。バカ2個ありがとう、ラクダさん、助かるよ。ありがとう、助かる、マジでありがとうね、みんな、ありがとう、助かります、ありがとう。いい天気だね。新宿じゃ味わえないよ、この天気。見て。ピーカンだよ、ピーカン。最高だよね。レクチャーハートありがとう。最高だよ。でも言った通りでしょ？要は、風景が変わるだけだって。スタイルは変わらないよって。昔、俺の放送を昔から見てる人だったら、超暑いっす、今日は。今日暑い。みんな、昔から俺のこと見てる人だったら、あ、こういうことかって。俺が生きるっていうのはどういうことか。俺の夢っていうのはこういう生き方なんだっていうこと。パフェありがとう、伝えたことがある。要は、俺自身は変わらないと。俺自身の発言であったり思想とかは変わらないんだよって。ずっと部屋の中と同じことを言うんだよって。ただ、何が変わるか教えてあげるって。俺の配信する風景、着てる服、場所、それらが変わるだけだって言ったの覚えてる？そう。その時に、みんなが変わった変わったって言うんだよって。俺は何にも変わってないから。昔から言ってること、3年前、4年前ぐらいから。むしろね、多分ね、27ぐらいから、違うな、24ぐらいからね、あんまり変わってない。ただ、稼げるようになったりして、できる範囲が広がるから、要はね、地球っていうセットに変わっただけなんだよ。俺の放送が。俺の放送は、部屋の中でこもってるような、ね、自分の部屋で小さい部屋でやってたけど、背景が変わっただけだもん。地球が舞台に変わっただけだもん。でしょ？全然変わってないでしょ？全くブレてないでしょ？言ってたでしょ？ニコ生の時。これはね、昔から見てる人だったら、もうずっとこれ、何回も聞かされてるはずだから。でも、3年かかったけど、実際そうなったじゃん。でしょ？
3年かかったけど実際そうなったんだよ。で今1万人は無理だ無理だって言われてるけどね、いずれできるから、そう絶対俺諦めないから。これがねイタリアとかに変わるんだよ。これがドバイとか北朝鮮とか韓国とかアフリカとかに変わるだけ。エジプトとか、そうで俺が経験値増やすんだ。そうするとゆっくりゆっくり本物が見えてくるから、そう自分の考えてたことが正しかったことなのかっていう、うん、ブレない、ブレるやつはダメ、ブレるやつはダメ、ブレないっすよ。そういいの、他のことはどうでもいいの、別に何やっててもいいの、クズでいいの。自分の一個やりたい志から逃げるのはブレだから。男は一個だけでいいんだよ。一個だけブレなければ。他全部クズでいいんだよ。ゴミクズでいいの。恋味はどつ、おはよう。なんだっていいんだよ、ゴミクズで。そう思わない。一個だけパーフェクトなの。世界一であればいいんだよ。俺は俺の世界一になりたいの。俺が求めた完璧な自分がいるから。パーフェクトな自分を求め、追いかけてんの。誰かの真似事とか、誰かと比べたりとか大嫌いだから。俺が理想とする俺になりたい。マチルダおはようね。マドクの話、鋭い、何かを見つけてるための証拠。そう、感じてるの。そう。要はね、考えるのよ。俺はね、考えることを否定してんじゃないの。むしろ人よりもバカだから、考えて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 、悩んで答え出なくて怖くなって。そこで俺は一個トリガーを持ってんの。考えて考えて悩んで鬱になって、俺よく減らるでしょ、だから鬱になるの。鬱になって考えてもうダメだって思った時に一個だけ俺の武器がある。勇気、これが俺の武器。小さな勇気一個振り絞るの。やっちゃえって。そう、考えて考えて考えて一個の勇気。そう、ドラゴンクエストだとかさ、みんな不思議に思わないでしょ。ダーマの神殿行って、武道家、うんうんうん、戦士、なるほど。魔法使い。ね、いろんな職業あるでしょ、賢者とか、遊び人とかあるでしょ。でもね、主人公は相場が決まってるんだけど、勇者なんだよ。わかる？勇者って職業ないでしょ。俺はでもね、これ本質ついてると思うの。ドラゴンクエストすごいよ。勇者。勇気あるものなんだよ。主人公は勇気がある人がなれるものなの。ぶっちゃけ武道家なんか腐るほどいるんだよ。わかる？戦士も腐るほどいるの。魔法使いも腐るほどいるの。勇者は選ばれし者だけがなれるんだよ。だからみんな勇気大事よ。勇気。勇気だけが行動を起こすから。で、その行動っていうのは、ね、村を救ったり、町を救ったりできるんだよ。誰かに夢を与えられるかもしれないんだよ。うん、ハートプレゼントありがとう。ホラフキンちゃんおはよう。うん、勇気は、勇者は悟りの人じゃなれない。なれない。世界を救うんだっていう村人 A がなるんだよ。俺が世界を救うんだっていう大バカ者がなるんだよ。たこ焼きさん。うん。僕は勇気と行動だと思ってますね。本当に。北上の移動は電車ですか？海岸沿いだと福島、宮城間は宿に困りそうです。困ってますね。実際宿は海岸より内陸ルート、被災を感じるならいわき。ちょっと迷ってるんですけど、っていうのも今資金繰りがもう超パンクしそうで、どうしようかって悩んでますね本当に。で、雑談もあんまりできなくて、バッテリーとかの関係でもう本当にやばいっす1ヶ月後破産しますこれ、うん、1ヶ月後破産をしますね。関西にも行くよみーこさん、うん、日本全国回ります。遊び人の最終形態は賢者、俺は遊び人を極める。じゃあ俺のそばに来てください。最高の頭脳を持ったら俺のそばに来てください。俺のパーティーにぜひ。花火ありがとう、来た花火ありがとう、小岩寺さん来た、ありがとう、助かる、マジ助かります、ありがとうございます、ありがとう、ミュール、おお、ミュールありがとう。
パフェココありがとう、ミュール。サンキューです。助かります。ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。ソーラー式のは持ってないですね。モバイルバッテリーは。てか、モバイルバッテリー自体を持ってないです。バーガープレゼントありがとう、森下さん。いつもありがとうね。風船10個ありがとう。ありがとう。200名さんいらっしゃい。おはようございます。ラクサさん、バーガー5個ありがとう。助かります。いつもありがとう。ありがとうね。ありがとう。力つけねえとなあ、マジで。今ね、多分ね、俺はね、あれですよ。多分なんだけど、多分なんだけど、武道は倒せるね。武道は倒せると思う。ただね、デスタムーアとかエスタークとか、ゾーマとかもう倒せないね。今やっと無道編だよね。中ボス倒せるかなっていうレベルだから。リュックにぶら下げる軽量のソーラーパネルとか。へぇー。便利な世の中だよな。おい、ドレさんお疲れ様です。ドレさんの放送見てたら雑談やりたくなって外出ちゃいましたよ。ドレさんの放送見てたら違うづいて。稼がなきゃと思って。バラモス余裕じゃん、うん、ありがとう熊ポロンさんありがとう。ありがとう、初見さんなのに。ごめんなさいね、初見さんになんか負担かけちゃって。ありがとう、大事にします。もしよかったらフォローもしてってください。ありがとう。ありがとうございます。俺はね、その、ちょっと昔の話をするんだったら、正直言うと、自分が良ければいいやって思ってたの。自分が稼げればいいやって。俺が稼げて、誰にも迷惑かけなくて、囲われて15万食えばいいやって。生活保護よりもちょっとに1、2万増えればいいやって。今の俺違う。もう配信会そのものを変えたい。億万長者になる俺が。俺が配信会引っ張るから。俺が1000万月稼いで、億万長者になって、稼げるの証明するから。フォローありがとうございます。で、俺は今貪欲なのね。それは、なんでそうなってるかっていうと、YouTube があんだけ盛り上がってて、若い子になりたい職業になってるわけよ。で、配信がなんでダメかって言ったらね、稼いでないからなんだよ。正直。稼ぐのは正義だから。だから、別に誰かと比べるわけじゃないの。誰々さん超えたいとか、大手の人超えるとか、そういう話じゃないの。俺は億万長者になりたい。ワノはビッグマウスって言われて誰に？別に言わせておけばいいじゃん。俺全然ビッグマウスだよ。うん。ただ俺ビッグマウスだけど結果残してるからね。うん。全然いいよ。誰が言ってんの？俺ビッグマウスだよ、正直。ただ俺有言実行してきたからね、今まで。全部。それは昔から見てる人は全部知ってるから。うん。そう。俺には志あるから。うん。言わせておけよ。俺のこと笑う奴は俺のこと超えらんないよ。おっさん、和田つー、おはよう。うん。そうだね。俺はシステム作れる頭がねえかんな。でも信じてるよ、俺は。自分の可能性を。俺ならできるって。みんながいるじゃん。仲間がいるんだよ、今。昔は仲間いなかったからね。アンチだらけだったからね。うん。今仲間たくさんいるからね、賢者もいるし、ね、戦士もいるし、武道家もいるし、そろそろライデイン覚えないとまずくねえかな。そろそろ俺もライデイン覚えないとまずいよね。今ギラで戦ってっかんな。聞かねえなっつって。ギラあんま聞かねえな。うん、
見方が変わったのは結果を残したからなんですよ。そう、最初はビッグマウスな、なんだこいつって大したことねえじゃんって思ってたはずなんだけど、なんでラクダさんが認めてくれたっていうと、あれってこいつ行動してるじゃんとか、多分ね、動きに対してなんだよ、人間が評価してくれるのは。言葉じゃないの。でしょ？うん。キメラの翼は交通費支援ですね。キメラの翼は交通費支援です。そう。俺はそうだと思ってる。俺もそうなの。口だけのやつ大嫌いだから。そう。でも俺は、いつか誰かに伝わるって思ってるの。今俺のこと嫌いなやつもいっぱいいていいの。こいつ口だけだろうと思っててもいいの。結果残せばいいから。俺は証明しかできないわけじゃん。自分で吐いた唾をさ、現実に変えるしかないんだよ。そうですね。諦める選択肢はないです、僕には。諦めるぐらいだったら死んだ方がいいです。YouTuber は素晴らしい光の職業配信会はもっと運営から直さないと。でもね、やっぱ運営も変えなきゃっていうのは、影響力を持った配信者しかできないんだよ。俺はそれをやってるのは石川紀之だと思うよ。今。要は、今一番奥に近い配信者は俺は石川紀之だと思ってんの。それくらいの志あるし、運営にものを言える立場なんだよ。運営に口出しできる立場なんだよ。影響力あるんだよ。今の俺にはない。ただ俺もいずれそうなるから。それにはみんなの力が必要なんだよね。そう。俺に賛同してくれて、あ、和道がそう言ってんだったら俺も少し力貸すよって。そう。これ今200人だから力ないけど、これが2万人だったら絶対言うこと聞くよ。2万人だったら絶対聞くよ。100倍だったら。で、100倍なんか大したことないから。俺3年前2人だったから、リスナー。3年前2人のリスナーから100倍まず3年で上げてんだよ。閲覧2万にすればいいじゃん。シンプルだよ。誇りお兄さん、和骨、おはよう。そう。大丈夫、大丈夫。俺らが変えるんだよ。実際変わってきてるから、ふわっちは。俺はふわっち信じてるよ。そう。だって一人の男、みんなさ、自覚ないかもしれないけど、俺、すっごい大事なこと言うよ。すっごい大事なこと伝えるよ。みんなは自覚ないかもしれないけど、ね、みんながいるから俺動いてるんだからね。ないでしょ、自覚。みんなのコメント、みんなの閲覧、みんながここに存在していて、今、時間を止めて俺にコミットしてくれてんだよ。だから俺は生きているんだよ。これマジで言ってるよ。なんつうの、媚びへつらうとかじゃないの。今の俺、これ、アクティブ2の頃から言ってるんだよ。アクティブ2、コメント0の頃から言ってんの。だけど、これが、ね、説得力を生んでるのはみんな、ここにいる200人が生んでるんだよ。うん。ケニーおはよう。これが2万人に変わればいいだけだよ。大したことないよ。大したことない。でね、俺は、自分はおこがましいかもしれないけど、おこがましいかもしれないけど、これは上っていう意味じゃないからね。よく聞いてほしいの、最後まで。俺はリーダーなの。で、リーダーは上に立つ人ではないの。リーダーって勘違いしてるバカリーダーっていうのは、ね、猿山の大将みたいなのは、リーダーっていうのは上に立つものだと思ってんの。俺は違うの。俺リーダーなの。みんなのリーダーなの。みんなはそうじゃないって言うかもしれないけど、リーダーっていうのは一番前に出るやつなの。でしょ？語源からするとそうじゃん。リードする人でしょ。リードするっていうことは一番最前線にいるやつなんだよ、本来は。後ろで指揮するやつじゃないんだよ。だから俺は誰よりも行動しないといけないの。誰よりも敵の攻撃受けないといけないんだよ。そう。俺はボスなんか大っ嫌いだから。俺はリーダーだから。最前線にいないとダメなんだよ。うん。そう。最前線にいないとダメなんだよ。最前線で俺は戦う。最前線で戦う。だって前に出てさ、前に出て一番最前線で戦わないでさ、ねえ、そいつの背中追っかける。追っかけないでしょ。追っかけないでしょ。だから誰よりも戦うやつなんだよ。誰かに偉そうにするやつ大っ嫌いだよ、俺。戦いもしねえで。
口だけでしょ。体張んねえと。後ろの方でコソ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 してんのは嫌だよ。そう、俺はボスとか威張ってるやつ大嫌い。俺強え俺強え、お前より閲覧稼いでるとかなんだかんだってやるの大嫌いの。大嫌い。だ、仮想配信者に冷たい対応したこと一回もないはず。俺は人数がね、多くても少なくても、多い人にはリスペクトはするけど、敬意は払うけど、閲覧少ない人とかに塩対応なんか絶対しないから。同じ仲間だと思ってるもん。そう、同じ夢を見たわけだ。同じ業界に志があるわけだ。大なり小なり、趣味であれ仕事であれ何であれ、そいつらをね、蹴落とすような真似をするやつはね、あれだよ、大したことないよ。器が小さいんだよ。おはよう、ラグタン。おはようございます。そう、本来戦わないといけない相手っていうのは自分なんだよ、人生常に。そう、昨日の自分を超えられるかなんだよ。1年前の自分を超えられるかなんだよ。誰かよりも強くなろうとか、誰よりも俺強えなんてやってんのはもう今の時点で足止めてるやつだから、どうでもいいわ。今日天気いいね。暑いぐらいだよ。今日天気いい、めちゃめちゃ。俺はだから誰かとも戦わない。常に自分と戦ってる。常に。昨日の自分、いかに超えるか。風船10個ありがとう、ニャ。旅をしてね、本当に良かったよ。あのね、俺は、大手配信者のリスナーさんのリア突とかを指くわえて見てたことがあるわけだ、こうやって。あー、先輩たちみんなリア突してるって見てきたの。その時に一個気づきがあったの、俺は。自分もリア突する側だったから。配信者とリスナーってそっくりなんだよ。本当にみんな、これ本当だからね、配信者とリスナーって本当そっくりなの。暗黒はもう沼ばっかりなのよ、本当に。暗黒放送好きなやつ、みんな漏れなく沼なの。石川紀之のリスナーって花があるの。キラキラしてるの。でしょ？で、和道リスナーってどうかっていうとね、みんなお人よし。みんな真面目で、みんなお人よしなの。で、みんな優しいの。本当に。よかったよ。うん。今、13人会ってるけど、みんなお人よしでしょ。みんな笑顔だよ。みんな優しいよ。本当に恵まれてると思った。うん。あんなもん沼でしょ、全員。横山みどりとか見てるやつ、あれだよ。なんか、どっか欠陥あるんだよ。うん、沼だよ、全部、うん。よかったよ。もう本当自分を映す鏡だもん。リスナーさんに会って、そう、この人たちが自分の人格を形成してるんだっていうのがよくわかる。ああ、チケさん、とんでもないです、とんでもないです。でも本音よ、別に。かっこつけてるわけじゃなくて、心の底から出てくる本音だよ。本音。本音だからな。今苦しいもん俺、戦ってるよ。ルイ友だね。そう、ルイ友、ルイ友やっぱ似るんだよ。似てるやつの放送フォローしたくなるじゃん。すげえいい人たちだなと思って、誇りだよ本当に。和道旅団最高だよ、和道旅団、ね、本当にありがたいよ。こんなに素敵なリスナーさんたちがいるんだと思うと本当誇りだよ。和道旅団最高だよ。みんなよくしてくれるよ。だから気づいたもん。もし誰かが旅してたら、俺もこういう風に振る舞いたいって。こういう風に
その、まあ、家止められるんだったら家止めて、車は持ってないけど、ね、交通費ぐらい出すとかさ、あと、美味しいお店招待するとか、そういうことができる人になりたいなって本当思った。すごい助けられてる、マジで。こんなのってないよ、本当に。家から出てよかったよ。ただ、ノンタンのことが気がかりだけどね。一個だけ気がかりなのはノンタンのことだよね。帰りを待ってくる彼女がいるから。そう。ノンちゃんが待ってるからね。ありがとう、ラクタン。いや、人望とかね、人徳とかじゃないんだよ、本当に。俺はね、バカなんだよ、本当に。本当に。バカなんだよ。30過ぎて、こんなことやってるアホなんだよ。本当にそう思う。みんな真面目に働いて、一生懸命守るべきものを守ってんだよ。でも、守るべきものを守らないで、ね、ほっぽり投げて、旅するわとか言っちゃうアホなんだよ、いい年して。でもね、バカは貫かないとなと思って、もうバカだから、俺は。本当に。生粋のバカだから、もうこれはね、治らないから。本物のバカだから。だったらもう俺バカ極めようと思ってるよ。バカに生まれたんだから。足が速いわけでもない、力が強いわけでもない。ああ、どうも、花火ありがとうございます。ありがとうございます。頭がいいわけじゃない、顔がいいわけじゃない、身長が高いわけじゃない、力が強いわけじゃない、語学が堪能なわけじゃない。ねえ、何にもないよ。プロ意識は持たないやつは、なんだろう、お金をもらう資格がないと思ってる。プロ意識がないやつっていうのはお金をもらう資格がないと思ってる。こんにちは、ジャーニーさん。いいコテハンだね。最高のコテハンだね。アマチュアのプロの人がいてお金いただくことでしょ。そう思わない？お金をいただくってどういうことかっていうとさ、意識を持ってるんだよ。要は責任を持ってるんだよ、簡単に言うと。お金をいただくっていうのはさ、信用なのね。信用ないやつにお金渡さないでしょ。いや、いい、人は人。俺は誰かとかそういうの大っ嫌い。人は人。っていうか、俺他人の人生に興味ねえんだ。誰がどこで死のうが。俺が好いてる人、例えばそのドレさんとか、ノンタンとか、タクミさんとか、ね、いっぱいいるよ。その人たちが死んだら困るけど、どこの誰が死んでも構わねえ。オナニーしてようが、女抱いてようが、自殺してようが、どうでもいい。水戸のどこにいるんですか？駅の下っすよ。ほら、駅、南口？初見さんいらっしゃい。そうそう、人生って本来旅なんだよね。そう、人生そのものが旅なんだよ。そう、だから狭い世界で生きたくないの。地球に住んでるんだっていう感覚が欲しいよ、俺。アフリカないと思ってるからね、俺。本気で。アフリカって架空の国だろ、あれ。俺、アフリカに行くまでアフリカを信じないよ。だから今確認できたのは水戸はあるね。これはみんなに胸張って言えるよ。水戸はあるよ。あ、来てよ来てよ、ぜひ。もしよかったら、1000円支援していただけたら、ステッカーもお配りしてるので、よろしくお願いします。日本全国行くよ。そう、アフリカない。ただ、俺は自信持ってみんなに言えるよ。水戸はあるよ。今から行きます。あ、待ってます。ありがとうございます。アフリカはない、俺にとっては。
俺にあるのは水戸と犬吠と新宿と成田と、うん、狭い男だよな、小さい男だよな。それを日本ってあるよって胸張って言うから、日本あるよって。何時まで？1時ぐらいまでしかいないし、あと放送1時間で終わっちゃうんで、1時間ぐらいで。うん。ちなみにサムネは彼女です。やろうです。あ、全然いいっすよ、全然いいっすよ。うん。全然。いや、水戸はあるよ。俺は見たから。うん。やっと水戸のこと言えるから。うん。俺には水戸語る資格があるから。水戸はあるよ。うん。そう。水戸を見たことあるやつと俺しか語れねえから。繋がってっから、今。水戸リスナーと。水戸リスナーと繋がってっから、俺。ジョイと、おちんこさんと繋がってっから。ああ、水戸あるよ、和道って。水戸来たことないやつ、水戸語んなよ。なぜならそこに水戸、そういうこと、そういうこと。水戸はあると思うなんだよ、みんなは。でしょ？水戸はあると思う。それをあるかのように振る舞うのがダサいって言ってんの。俺がね、よく例えるのはこういうこと。あのね、AV 女優で抜いた女の数を抱いた人数に入れねえだろ。うん。AV 女優で何人と女にしてきたよ、お前ら。俺、300人の女抱いたんだよねって言う？言わねえだろ。かっこ悪いだろ。そのかっこ悪いことをみんなやってんだよ。オナニーやろうども。センズリは家でやれよ。黙ってやれよ。センズリっつうのはよ、人に見られたら恥ずかしいんだよ。それを惜しげもなく大の大人がやってんだよ。超ダセえよ。でしょ？そう。俺は水戸とセックスしたから。水戸はあるよ。水戸っていう女を知ってるから。わかりやすいでしょ？そう。大の大人が知りもしねえのに、経験もしてねえのに偉そうに語ってさ、うん、嘘つきだよ、うん。俺は水戸語るぜ。うん、そう。これがだからリアルなんだよ、俺にとって。だから俺にとってアフリカはない。アフリカは存在しない。うん、俺の物差しの中に今アフリカが入ってない。俺は物差し広げたい。世界の和道になりたいの、本当に。久しぶりに見て和道節が聞いた気がするよ。ありがとう、リーちゃん。そう、生意気だよ。クズだよ。人様からお金もらって好きなことやってるようなクズだよ。ゴミクズ、こじき、ただ俺は目の前にリスナーさん来て、お前こじきだろって言ったら言ってやるよ。こじきもできねえやつがこじき語んなよって、うん、俺はこじきだよって。こじきもできねえやつにこじき語らせねえよって。こじきの何が悪いんだよって俺は言うよ、ね、ダサいよ俺は。全然サラリーマンもできない、勉強もできない、学校も通えない、上司の言うことも聞けないんだよ。言ったことは守らない。約束は破る。好きなことばっかりする。嫌なことは一つもできない男なんだよ。クソダセーだろ。クソダサいよ。できたらでいいので、小さくてもいいから、その土地の神社、仏閣も行ってみてください。見えない力で守ってくれる。オッケーオッケー。うん、寄るようにするよ。イクさんはだつおへよ。大人っつうのはさ、大人っつうのは大切なもののために嫌なことができる人だよ。そう、家族とか女とかさ、そう、それはかっこいいことなんだよ。それほっぽり出してやりたいことやってたんだから、クソガキだよ。いや、俺はろくでなしだよ。クズだよ。うん、これから会社でごじってきます。おい、いってらっしゃい、マキロさん。俺はでも、
俺は別の生き方してる人を否定しないよ。サラリーマンを立派にやってる人を社畜だなんていう言葉を使ったことはないよ。俺はリスペクトがあるから、悪いけど。俺はサラリーマンの人をリスペクトしてるし、文句言ったことなんか一つもない。俺にできないことやってる立派な人間なんだよ。社会を回してる人なんだよ。だけど自分と違う生き方を否定するやつっていうのは俺はダセーと思ってるよ。俺は確かに小好きだけどさ、クズだけどさ、初見さんいらっしゃい、ゆきさん楽しんでってください。日本全国を旅してる旅人です。もしお会いできることがあったら光栄です。夢は逃げない。逃げるのはいつも自分だから。だから俺は夢を諦めた人の言葉は聞かない。夢に関してはね。何個夢諦めてきたか今まで。映画監督になりたい、仮面ライダーになりたい、漫画家になりたい、何個諦めてきたか。もう諦めたくないのね。やじゃん。何分ぐらいで着きます編集長さん。昨日和藤さんと飲んだけど、ちゃんと夢持って考え方もしっかりしていい人間だったよ。カメラが回ってなかったら意外と普通なんです。カメラ回ってる時はあれだからね、俺はスーパースターの気持ちですから。カメラが回ってなかったらただの人。これね、でもね、あの本当なんだけど、カメラが回ってなかったらただの送信網で小さい人間なんだけど、これね、俺ね、実は X ジャパンのヒデの言葉、ヒデさんと会ったことないけど、あのヒデさんの弟さんとは飲んだことあるのね。で、本で読んだヒデの言葉なんだけど、あのね、俺バンドマンだったじゃん、昔。ヒデが言ったの。あのさ、って。ステージの上では何やってもいいよって。ステージの上では人殺してもいいよって。何やってもいいよ。ドラッグしてもいいよ。人ぶん殴ってもいいし、ファンぶん殴ってもいいよ。何やってもいいよって。ただね、ステージから降りたら、人間だよって。楽屋で挨拶できないやつはクズだよって。カメラ回ってたら俺は何やってもいいと思ってる。法律違反しないことであれば。それは本音。俺はヒデはすげえと思った。ステージの上だったら何やってもいいよって。表現だからって。アーティストだから。ステージから降りたら人だろうって。うん、挨拶大事だよね。あと10分ぐらい。了解です。今配信での夢が終わりですね。僕は、まあ、ずーっと昔から言ってるんですけど、配信始めた当時から一個が10万人の仲間と出会うこと。同じ気持ち、少しでも共感があったら同じ同志だと思ってて、同じ志。俺夢っていう表現あんま好きじゃなくて、志を持ってるかどうか。あの志って10の心を一つにするって書くんですよ。10の心っていうのは、10っていうのは全てっていう意味なんですよ。すべての物事を一つに、一点に集中するぐらいの心っていうのを志っていうんですね。十の心を一つにするっていう。そう。だから10万人の同志と出会う。うん。同じ気持ちを共有できる仲間と出会う。まあ、そのための1万人は布石なんですけど。で、それが1個目。で、2個目は旅に出る。これ叶ったんですよ。タケトさんありがとう。タケトさんありがとう。2個目は今真っ最中です。夢の中にいます。今僕は夢中なんですよ。夢中でやれよとか大人がよく言うじゃないですか。夢の中にいます。僕は一個夢叶うか叶わないかっていう、もう夢の中に入っちゃったんですよ。僕の空間なんですね。夢の中なんです、ここは。そう。これが旅人になる。要は子供の頃からの夢。車、トラジロー、スナフキン、要は地球に生きる民ね。俺の家は地球だっていう人。今僕は地球です。これは叶えようとしてること。もう目標に変わってることだね。夢から目標まで落とし込んでること。で、最後は死ぬまでに一本映画撮ることです。僕が生まれて初めて見た夢っていうのは、子供の頃あれなんですよ。映画監督になりたいって言って、母親に生まれて初めて、物をねだる子供じゃなかったんですけど、生まれて初めて母親に買ってくれって頼んだのが8ミリビデオだったんですよ。
でもこの夢諦めちゃったんですよ。だから僕は一番最初の子供の全く心が汚れてない時の自分の夢を取り戻すために一本映画撮ります。そのために今いろんな経験をしてるんですよ。これがあのみんなに公表してる3つの志です、僕の。で、あと、147個あります。あと147個ありますが、話が長くなるのでそこは割愛します。大きく言うとこの3つです。うん。ああ、いい発想だね、ラクダさん。でもね、来てもらうんじゃなくて、俺から足運ばないとダメだと思ってんの。さっきの話なんだけど、俺はリーダーなんだよ。行動する人。要は、口ばっかで来いよっていうやついっぱいいるじゃん。来いよ、来いよじゃないの。お前から行けよって話なの、俺からしたら。じゃん？そう思わない？来いよっていうやつ行動してないじゃん。俺は行くから。要はリード。結果で見せる、行動する。みんなの、自分の発言と行動をリンクさせる。そう。みんなに会いに来て欲しい人間だからこそみんなに会いに行くから。1万人。そしたらね、あとの9万人は会いに来てくれると思ってる。俺は全部それ受け入れようと思ってる。夢たくさんだよ。夢は逃げない。逃げるのはいつも自分だから。風船ありがとう。アイテムありがとう。ありがとう。あとね、そう、YouTuber に憧れるのは結構だけど、俺は配信者に誇り持ってんのよ。誰よりも体張ってるし、誰よりもスリリングだし、誰よりも批判されてるし、そう、この職業に誇りを感じてるのね。今ね、プロ配信者っていう人がだんだん出てきたわけよ、名乗る人が。そう。そう、プロとして、やっぱりその、アマとは違うんだよっていうところを見せないとね。俺らアマじゃないからって、金稼いでるわけだからって。お前らとはレベルが違うんだ。来いと。早くこっちに来いって。それ、要は引き上げるためには俺が結果出さないといけないんだよ。石川の隆起に憧れて配信会に入った人が5万といるんだよ。金梅さんになりたくて、うなちゃんになりたくてって5万といるんだよ。俺はちなみにうなちゃんのきっかけなんだけど、ちゃんまんきっかけでこの世界入ったんだけど。和道きっかけっていう人見たことないでしょ。俺和道が好きで配信始めたんだよねって。それをやるにはね、俺が結果出さないとダメなんだよ。うん、俺が100万、1000万って稼ぐようになって初めて和道みたいになりたいって。そういう世界なんだよ。結果が全てだから。過程はね、過程は人には響かない。結果が全てだと思ってる。そう。結果は逆に言ったら真実なんだよね。そう。グーの根も出ない真実なんだよ。俺は結果を出したいよね。一番分かりやすい結果っていうのは俺は金だと思ってる。うん、正直、うん。金があれば何してもいいっていうわけじゃなくて、金を掴んだやつっていうのは結果を出したやつだと思ってる。うん、そう。おちんこさん。0、100。僕は0か100かっていう言葉じゃなくて、実は座右の銘があるんですよ、僕。座右の銘は、二つ持ってるんですけど、一個がオールオアナッシングなんですよ。ゼロか100か。オールオアナッシング。そう。ゼロか100かっすね。だから結果が出ないうちは全部ビッグマウスだから。結果が出たことに関してはもう語る必要もない、うん。みんな知ってるわけだから。なんでじゃあビッグマウス言うのって。じゃあ別に黙って追っかければいいじゃんって思うじゃん。これね、俺が思うところなんだけど、うん、何も言えない、何も行動しないやつ。これ、俺からすると二流の人間なの。あ、じゃあ三流の人間ね。三流でしょ？何も言えない、何も行動しない。うん、じゃあ二流の人間は何なのか。二流の人間ね。行動するけど何も言わない。要は侍だよ。でしょ？うん。何もグッてこらえて、ね？何も言わないっていう。日本人がかっこよく美徳に感じてる。俺はこれ二流だと思ってんの。クソダサいと思ってんの。本当の一流って何かっていうと、言ってやるやつだよ。うん、そう。予言者ね。予言者。予言者なんですよ。
言って行動するやつ、うん、そう。だから俺は言うよ、一流になりたいから。俺が目指してるのは一流なのね。一流になりたい、うん、笑われてもいいから言うよ。笑いたければ笑えばいい。そう、シンプルだよ。言ってやる。一流になりたいから言ってやる。まあ、最低のやつは口だけのやつだよな。言ってやらない。それはゴミ。死んだ方がいい。便所よ、俺よ、自分のよ、強くなりてえからよ。俺とそう、俺とよ、ボクシングやんねえか、試合でよ。うん。いや、頭下げるよ。よろしく頼むよ。俺強く、な、自分のために、リスナーさんによ、結果を出してよ。自分が強くなるところ見せていいんだよ。な、俺と試合やってくんねえか、便所。俺、めっちゃ、頑張るからよ。まあ、誰とは言わないけどね。口だけのやつね。おはよう、声が小さくて聞こえない。マジで？うん。マジで聞こえない？あ、あ、聞こえない？あ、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 テイステイス。あ、あ、あ、聞こえる？音量上がった？音量上がった？どう？聞こえる？おはよう。聞こえる？うん。俺はそういうのが嫌いなんだよ。うん。聞こえた？いっちゃんおはよう。そう。言っていいからやれよって。負けてもいいからやれよって。やらねえことほどかっこ悪いことねえだろ。やれよ。おはよう、ゆめさん。おはようございます。俺はディスったりとか嫌いだから、絶対しない。俺はディスとか嫌だから。俺金儲け嫌いなんだよな。なんかよ、なんか周りの配信者をよ、引き連れてよ。なんで俺と便所の約束だったのによ。なんでお前金儲けをしよう。俺全然わかんねえよ。なあ、そうなんねえ。全然わかんなくねえ。いや、ちげえだろ、やってること。俺と便所が、俺と便所の約束だったのに、なんであいつ金儲けしようとしてんの？意味わかんねえ。誰とは言わないけどね。わかりる？わかりる？伝わりる？伝わりる？みんな。昔のゴミくずが、なあ、ドレさんが、ユイガさんに昨日ディスられたんだって。うん、ドレさんが、ユイガにディスられてんだって。俺はこの前、ウナさんにディスられたの。わかりる？俺とドレさんは、ほっとけなくなってるから。3年4年前、ちゃんまんに名前も呼んでもらえない男が、わあ、いや、今年いなくなるよ、配信者はよ。ああ、
ワードだよって、うん、見つけました？ん？ん？どこだろう？はじめまして。あ、よろしくお願いします。ありがとうございます。これ顔でダメなんだ。あ、わかりました。映らないようにします。いっす。はじめまして。いや、昨日さ、はい、遠いと思ったんだけど、ちょっと来らなくて。あ、そうだったんですか。全然全然、もうお会いで、いや、謝らないです。僕嬉しいですよ。僕ね、はい、結構見てるんだよ。マジですか？うん、あの、はい、のんたんとさ、やってるんじゃないですか。やってます。はい、なんだっけ、あと、ドハコさんの、はいはいはい、心理配信、はい、見てるんですよ。はい、ありがとうございます。あの、はい、PJ ここでさ、はい、捕まっちゃったんだよ。あ、マジですか？あの、逮捕？逮捕、あの、ここで、はい、PJ と、はい、PJ がリアトツ来てて、はい、誰かが蓄電車って、はい、PJ そこに車止めて、はい、水戸さんに連れてかれちゃって、で、その後に石川のりゆきと、はい、なんとかりおちゃん？あ、はいはいはい。りおちゃん、はいはい、がここに来て、はい、で、PJ1 時間くらい取り調べやってて、はい、そこで今度カラオケやって、ここに来たんだよ、お参りさんと。リアドツありがとうございます、本当に。あ、ありがとうございます。ちょっと今、あの、持ってくるんで待っててください。ありがとうございます。はい、頂戴します。ちょっとどこ行くんだ今日。今から、あの、なんだっけ、何行くの。いや、あの、なんだっけ、あの、電車で、あの、滝で有名な、なんだっけ、黒、はい、水郡線で行くしかないんだ。はい、水郡線で黒田駅で降りて、はい、黒田駅から結構歩くよ。あ、調べました。結構あれでトンネルの中くぐって言ったら、はい、お金取られんだよね。あ、大丈夫です、大丈夫です、それは。はい。あの、袋田駅から滝まで30分ぐらいですか、歩いて。うん、それぐらいかかるかもしれない。じゃあ大丈夫です。袋田温泉ホテルの道を通って、はい、行くから、うん、そんなもんかもしれないな。大丈夫です。歩くのは慣れてるんで。ちょっと待っててください。はい、すいません。いやー、ありがたいよー。ありがたい、本当に。会いに来ていただけたんだぜ。あったけーよー、あったけーよー、みんなあったけーよ。本当にいい人ばっかりだよ。リスナーさんありがとうね。編集長さんに皆さんパチパチお願いします。編集長さんが今いらして、ちょっと今あれ持ってくるね、ステッカー。あー、嬉しい、マジで。だから行動だよ、行動。みんなあったけーな。あれ、こっちじゃない。いや、今満喫に取りに行く。
見える？食い物がかさむんすよ。食い物かさんじゃって捨てたくないんすよ、リスナーさんの。なんかリアトツしてくれたものをさ、捨ててる配信者結構見て、俺は絶対やりたくねえと思って。で、荷物めっちゃ重たいのね。10キロぐらいあんの。で、みんなが飲み物とか差し入れするのさ、ありがたいんだけど、一口でその場で食えるんだったらいいんだけど、そう、捨てたら嫌だから、それ絶対したくないから。だから、飯をおごってもらったり、支援してもらったり、アイテムしてもらう方が本当に助かる。いっす。とんでもないっす。え、なんすか？多いんだよ、ここ。そうっすね。すいません、ありがとうございます。あ、ごめんなさい。ごめんね、はい、ごめんね。ありがとうございます。あ、これが欲しかったんだよ。ありがとう、ありがとう。はい、いや、嬉しいです、本当にありがとうございます。昨日いた人誰、あの人、昨日いた人は、メガネかけた人、一緒に歩いてた人、昼間。ああ、ジョイさんっていう配信者ですね。へえ。JOY でジョイさんっていう。へえ、初めて見た。ふわっちやってるみたいですよ。はい、結構ふわっちメインで見るんですか、編集長さん。はい、こてつって知らない？こてつ、うん、もう昔のうなちゃんリスナー、うなちゃんマンリスナーの、はい、こてつのガチリスナーで、はい、よくこてつに支援して、はい、いろいろ送ったり。そうだったんですか、うん、で今はもうこんなのですね。、うん、なるほど。え、もう結構長いんですか、配信見始めて、うん、配信始めてからはもう、はい、まだ1年くらいかな。あ、うん、あれ行きたかったんだよ、新木場。あー、チケットもうすぐ売れちゃって。そうなんだよ。頑張るんで、勝つんで。あんの、ヒカリンが勝てると思うよ、俺。チャンピオンですよ。あ、てるちゃん。はい。あれ、ところでさ、はい。コモスキさん、本当に、あ、やってます。眼底骨折は本当です。本当なんだ。はい。誰かの配信見たら、はい、あれはこう、塗ってあるんだって。やってます。眼底骨折。はい、マジです。ただまあ1ヶ月もすれば多分治る感じですね。誰かが辞退しようなんて言ったからさ。怪我1ヶ月あれば治りますね。まだ1ヶ月ちょいあるんで、試合には多分問題なく出れますね。あれ、来たかったんだけど、はい、取れなかったんだよ。はい。チケット。ぜひ、動画に、なるんで、見てください。動画でも全部が全部流すわけじゃないでしょ？じゃないですね。この間ここにもあれなんですよ。はい。ナーボーと。え、マジですか？ナーボーと。はい。あと、誰か。ヤミ。いや、ヤミ、はいはいはい。あと、はい、PJ。へぇー。あの、PJ ともう一人のチーム、なんつったっけかな。PJ、誰だろう。佐野さんじゃないですか、何だっけ。PJ の連れ。あの人が一緒に歩ってるんだよな、旅して。はい。夜ここに来て。里見さんかな？あ、里見も来てた。ですよね。里見も来てた。はい。はい、1週間前に来たよって里見さんさっき言ってたんで。そう、自転車で千葉県から来たんだわ。はい、これだっけ、闇。闇ですよね。闇はもうダメ、スルーされちゃってるから。スルーされる。本当に、はい、あ、じゃあせっかくなんでリアトツ1人人数減らさせていただきます。皆さん、編集長さんにもう一度パチパチお願いします。ありがとうございます。いい天気だね。何もないでしょ、見と。いや、すごい、いや、すごい綺麗でした。はい。便所も来るよ。あ、便所さん、もう全国まで来る。はい。便所さん、ほんと地方の旅、よくなさってますよね。全国回んだ。僕、全国回ります、このまま。あれ、ふわっちのさ、はい。あれしね、チョコって知んない？あ、聞いたことあります。チョコもあれ、はい、仕事辞めてさ、旅するんですか？チャリンコで、全国やるって言ってたよ。6月で仕事辞めるって言った。うん、すごい。女の子。すごいですね、うん。女の子でチャリで。あ、そうなんですか。貯金してるかもしれない。いやー、ありがとうございます。この辺なんですか、編集長。近いですか。もっと向こうの、水戸インターの。どうぞ、飯は？あ、飯はまだですね。っていうのも、満喫そのままなんで。はい。いや、この間さ、はい、NHK で鶴瓶が来てさ、はい、美味しいラーメン屋行こうと思って。あるんですね。ごめんなさい。支援記事。はい。支援は誰？あ、
そういうわけじゃないんですけど、満喫をそのまま出られないんですよ。でもしかしたらもう一人リスナーさんがリアトツしていただけるかもしれないんで、すいません。何人目？未踏は3人目です、今。やっぱ少ないのかな？いや、多分僕の知名度がないからです。いや、はい、見せればわかると思うんだよね、俺は。お父さんも大手じゃん。いやー、とんでもない、とんでもないです。で、リスナーから見れば、はい、大手だよ、本当に。閲覧500とか1000とか安定するようになったら大手名乗ろうかなと思ってて、はい、さすがに200人で大手だと多分昔のニコ生のあの配信者だと笑われちゃいますね。本当に？はい、昔のニコ生の配信者本当アクティブ、要は同時閲覧その3000人ぐらいとか余裕で集めてたんで。今ふわっちの大手一番で誰なの？ふわっちで一番集めてんのうなちゃんマンとかよっさんとか、あとヒカルくんとかかな。上層だもんね。そうですね。あと里美さんとかですかね。里美。はい。あれは？あれは大嫌いなの。頭染めてるやつ何だっけ？誰だろう？里美とこの間花見行った人。誰だろう？よっさんじゃない。何だっけ？頭金髪。あ、新野町。新野町、はいはい。苦手ですか？うちの知り合いのロリコンと。はい。え？本当に。え、誰ですか？知り合い。そう、風俗の女なんだけど、はい、たまたま風俗行った時に、はいはい、風俗行った時に、新野町が風俗行ったんですか？僕が。あ、はいはい。で、クワッチの話をしてたの。はい。そういう話で盛り上がっちゃって、はい。新野町知ってるって言ったら、知ってる知ってるって言って、はい。その女の子はロリコンなんだ。はい。で、女の子本当に。あれもう大嫌いだわ。もう嫌いなんだっけ？どんどん僕も。え、じゃあ、新野町とアナ兄弟じゃないですか？そうだよ。本当に。はい、だからね、兄弟喧嘩ですね。なんていうのかな、はい、もうどんどんもういらない人はさ、もう僕もディスる方だからさ、はいはいはい、もう喧嘩としてじゃないけどさ、はい、バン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 もう意外にかけちゃって、それもう入っちゃうともうダメなんだよ、もう止まんなくなっちゃってはいはい、アンチコメント、そう、アンチになって、はい、ディスちゃって、はい、いい人にはやっぱりそれなりのフォローはするんだけど、はい、はい、うん、うんですね。アイコスですか。それは。はい。電子タバコ。おお。うん。今からパチンコ行ってきて。パチンコ今飯食ってるから。何あれ打つんですか今日は。今日番長する。お。空いてればね。あ、なかったらもうゴッド。はい。あ、スロットなんですね。前のゴッドで。はい。フリーズしちゃって、それもゲームセンターだった。店員さん笑ってんだもん、もう。悔しいっすよね。ちょっと悔しい。あ、写真撮ってよ。あ、いいっすよ、いいっすよ。ちょっと待って、はい。新八丁バナ兄弟なんか。新八丁クソだな。新八丁最低だな、うん。これがほら、あれだよ。リアルだよ。深夜町、ロリア町ですよ、もう。風俗場に手出すんです。すごいね。パコワングランプリだったね。ミニパコワングランプリだった。でもやだよね。風俗で、この女とやりてえと思ってさ、風俗場に、ふわっちの話で雑談してた。ああ、私、深夜町とパコったよって言われたら凹むよね。その子も、その子プロ意識ないと思う、風俗嬢として。絶対言っちゃダメだよ。ちょっと写真撮るから一回映像切るよ。はいっす。今切ってるんで映像。逆光かな、これ。逆光ですかね。眩しい。しかな。いっす。俺顔でかいからさ。横にします？あ、ここのはいい。はい。これで撮りましょう。後ろの親父が、後ろの親父が気になるんだけど。はい。行きますよ。はい。ツイッターとか全然上げちゃっていいんで。本当に？やってます？ツイッターとか。ツイッターやってるけど、ほとんど。はい。上げてない、僕は。あ、そうっすか。うん。自分の顔になんかアプリとかでモザイク入れて。まあ、はい。そこまでのさ、はい。親父だからもう給料がないんだよ。なるほど。本当に。はい。わざわざまた。ぜひぜひ、今後ともよろしくお願いします。まだすいません、片手で。編集長でさ、はい。名前変わっちゃうかもしれない。その時、水戸へ来ていれば。はい。かもしれない。あ、言ってください。元編集長だよって言っていただければ絶対忘れないので。今日は1時ぐらいに出ようと思ってます。あ、電車で。はい。はい。向こうどこ泊まるの？向こうどうしようかなと思って。黒田の滝の近くに、はい、黒田温泉ホテルってあるんだ。はい。
あ、今名前変わっちゃったんだけど、はい、あれも昔の相撲の宮城山って知んない、はい、分かんないです。その人が大関まで行ったんだけど、はい、その人の奥さんがやってる会社なんだ、はい、そこは結構いいかもしれない、はい、と思う。あと、はい、向こう行ったら泊まったことないもん。わかりました、ありがとうございます、本当に今後ともよろしくお願いします。まね、はい、ありがとうございます。スロット頑張ってください、勝ってください。うん、格闘技イベント、おー、わかめさんいらっしゃい、ありがたいね、嬉しいわ、ありがとうございます。よし、そろそろ充電切れるから満喫に戻って充電します。皆さんお疲れ様です、ありがとうございました。皆さんありがとう、2時間充電切れるので戻ります、お疲れ様です。また後で配信つけるんで、電車で移動したら、うん、もしリアツツしていただける方は、LINE とか DM とかください。LINE が一番つながります。LINE ください。お疲れ様。ありがとうね。ああ、どうもどうも。ありがとうございます。顔だけぜひさ、え、顔だけやめてもらっていいですか。あ、わかりました。今、いや、今切るところでちょうど、あ、向こう行きます。じゃあ、ありがとうございます。仕事中なんで、何見られないんだ。わかりました。いや、嬉しいです。マジですか。ありがとうございます。小手半何さんですか。ま、丸って書いてた。はい。丸だけなんですけど。丸？はい。丸だけ？さっき、はい、書きましたよね。行くかもしれないみたいな。はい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 。ありがとうございます。すいません。あ、向こう喫煙所ある、あ、ここ、あ、いいっすよ、そんそらあ、すいません、ありがとうございます、嬉しいっす、マジで。これからどっか、そのまま行かれるんですか。いや、今からとりあえず会社戻って、はい。また走るようなんですけど。あー、なるほど。天気すごい、あれですもんね。いや、ありがとうございます、わざわざ、本当に、助かります。じゃあ、まるさんがいらっしゃったので、一人減らさせていただきます。いやー、水戸の人みんな優しいし、あったけ。え、マジっすか？ありがとうございます。いやー、ありがてー。ありがとうございます。すいません。はい。ちょっと待ってください。カメラ映るとまずいんで。よいしょ。よいしょ。あ、切れた。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バットボタン押してんねん、もう。